2026年はビットコインのスーパーサイクルに、バイナンス創設者シーズイ氏が予測。スーパーサイクルを予測バイナンス共同創設者のチャンポン・ジャオ、通称 CZ 氏は1月22日、スイスのダボスで開催された世界経済フォーラムで CNBC のアーロン・ロス総金氏とのインタビューに応じ、2026年がビットコイン BTC にとってスーパーサイクルになると予測した。スーパーサイクルとは、ビットコインが4年ごとの半減規模に上昇と下落を繰り返す歴史的傾向である4年サイクルを打ち破り、より長期的な上昇局面に入ることを指す。CZ 氏は、米国政府の仮想通貨支持姿勢の高まりと他国がそれに追随する可能性を理由に挙げ、2026年はビットコインにとってスーパーサイクルになる可能性が非常に高いと強く感じている、と述べた。ビットコインが上昇すれば、他の仮想通貨市場も追随することが多いという。同氏は、5年から10年の期間で見れば予測は非常に簡単で、上昇するのみだ、と指摘した。